箱根ののぶじいです。箱根の知恵バーです。こんにちは。今日はすごく嬉しいことがありました。とても嬉しいので皆さんにお話をさせていただきたいと思うんですけど、ここの箱根に移築した岩手県藤沢のご夫婦から今日新米が届いたんです。そしてお手紙もそこで入ってましたので、ちょっとお手紙の内容をご紹介させていただきたいと思います。柴山様、台風の連続で不安定なお天気が続いていますが、お変わりありませんか？住宅建築の本をいただきましてありがとうございます。懐かしく思いながら見ることができ、また素晴らしく再建されたことに驚きと喜んでおります。家で収穫した少しばかりのお米をお届けいたします。お体に気をつけてお過ごしください。というような内容のね、お手紙だったんですけれども、移築してもう今15年経ったんですけれども、いろんなことがあって、去年岩手県に行ってお会いすることができて、そしてね、移築して、そして快適に過ごさせていただいてるっていうようなことをお話しさせていただいたら、ものすごく喜んでいただいて、でちょっと悲しいことなのですけども、そこのおじい様は、3年前に亡くなったっていうことだったので、もう少し早く伺えばよかったわっていうような気持ちをお伝えしました。で、私もその後、息子さんご夫婦と親しくお話しさせていただいて、今後お互いに行ったり来たりするような、血はつながっていませんけれども、家がつながって、家が中心になって大きな家族にさせていただいてるっていうことをお話しさせていただいたら、あちらの方たちも本当にそういう気持ちでいるので、娘も東京に住んでいるので今度家族で遊びに行かせてくださいねっていうお話いただいたので、本当にこの家が大きな家族をまたここで作ってくださったっていうことで、この家に対してまた愛情を感じてました。で、新米なんですけど、ちょっと待ってください。重たいです。こういうものです。まあ本当にね、多分低農薬で作られたお米だと思いますので、美味しくいただいて、息子たち、それから孫たちにも美味しいご飯を食べさせてあげたいと思いますので、箱根にみんな、集結して楽しい収穫祭をしたいと思います。皆さんに、嬉しいお知らせをちょっとお裾分けしたくてビデオを作りました。岩手県藤沢から譲り受けた農家だったんですけれども、その時譲り受けた時におじい様がいらして、口伝ですけどっていうことで170年ぐらい前、それをそのまんま箱根に移築しました。ここはもともと蚕を飼っていたので天井があったんですね。相当大きい農家だったかなっていう感じで、今更私も今驚いてるところなんです。もう本当に昔から自然のものを大事に使われたっていうことの証で、今こういうものを探しても多分ないかななんて思いますので、もう木に対しての本当に畏敬を感じています。藤沢のお家からこれも譲り受けて、今このタンスも家を譲り受けた時についてきたものなんです。何台も使い込んだ皆さんの愛情がこもっているタンスだと思って、私も大事に使わせてもらってます。中を紹介します。この扉なんですけれども、20年以上前だったと思うんですよね。博物館に収めるような、古美術商の方と出会って、
あまりにも素敵なので譲り受けて、で大事に保管していて、でたまたま古民家、今回の15年前に移築したところにはめてみたらぴったりだったので、これを使っています。昔の人の考え方はやっぱり木をものすごく大事にして、木は一生のものだっていうような、なんかそういう考え方で作られてるんだろうなというふうに思います。そして造作も荒々しいんだけれども、でもすごく丁寧な仕事をしていて、安心感のある、一生使えるような、大事にされたいなっていうようなことがもう本当ににじみ出ているようなものなので、私もこれを大事に、やっぱり家と一緒に大事にしていきたいなっていうふうに思っています。今古民家のブームになりましたが、どうしてその当時こんなことをやり始めたのかというと、電車に乗ってみても地方の特色がなくなってるかなって、なんかものすごく寂しい気持ちがしたので、だから解体される運命のうちがあったら、その古民家一つでもなんか守んなくちゃなっていう、なんかそんな気持ちで行ったのかも分かりませんよね。出会うその古民家がやっぱり柱がだんだんその豪雪地帯になってくると太くなってきた太くなってきたと、で荘厳な建て方をこの昔の日本人がしてたのかということに驚愕をしたっていうことですよね。荘厳っていうかね、なんていうのかしら、こうがっしりした。その東北に行けば行くほど雪の質が重いから、だからどうしてもその梁とか柱が太くなっていくっていうのは、こう日本のその北上していくとだんだん分かってきました。最終的に、今のこの岩手の藤沢から箱根にね移築できたんですけど、もともとその藤沢にあった古民家に、家族全部が住んでたんですけど、だんだんおじいさんたち年寄りになってきて、あまりにもその、昔はたくさん住んでたんでしょうね、家族でね。それがだんだん人数少なくなってきて、でおじいさんも足腰がちょっと弱くなってきたっていうことで、息子さんたちが、隣の敷地に新しいお家を建てるっていうことで、古民家を解体しなくちゃいけないっていうことになったんで、それで建築家の佐々木さんがコーディネーターをしてくださって、でこのうちが箱根に移築できたっていうことなんです。ずっと見ているんですが、やっぱりね、自分たちで探すっていうのは、その当時インターネットなかったですから、そうですね。非常に難しかったんですね。とかなんかありそうなところをドライブしながら、ドライブがてら、古民家ウォッチングをしていってですね、その家の持ち主さんのところにいきなりですね、ピンポンって言って、すいません、こういう理由なんですけどって言ったら、ニコニコ笑って、それ大変だねって言ってくれる人もいますし、ギョッとする人もいるわけですが、これなかなか進まなくて、これは大変だってことで、ジムラっていうところに入らせていただいてですね、いろんなもっと優れた情報を。岩手県の藤沢にあった古民家なんですね。これは本当にね、私ね、見た時にどっかで見たことあるなーなんてね、すごくなんか不思議な感じがしたんですけど、よくよく考えてみたら、うちの母が、仙台の宮城県仙台の物郡に生まれたんですけれども、そこに子供の時に私はしょっちゅう行ってたんですね。でそのうちの構造をなんとなく子供心に居心地いいとこだななんていうふうに感じてて、でもなんか住みやすくもう帰りたくないなっていう気持ちでいつもいたんですけれども、なんかそれの雰囲気と本当に似てるようなね
建物だったので、懐かしいって、もう見た時から懐かしいって、このうちなんだっていう、なんかそういう第一印象があったんで、もうこの家を決めようって。でもここに移築できたっていうことは、やっぱりその血が通ってなくてもこの家がいろんな人を結びつけてくれるなっていうことを最近ものすごくまた実感していることなんです。なので、この写真を見ながら、当時その家が、こういう形にあって、で屋根を取ったらこういうふうになったとかっていうようなことが紹介できるかもわかりませんので、見ていただけたら幸いです。このだから家のフォルムっていうものは、もうそのオリジナルの岩手県の藤沢町のオリジナルのフォルムのままっていうことですね。屋根のテーパー角度もそのオリジナルのままなわけなんです。それから柱の数もオリジナルなのです。この箱根にしたのは、小学校、それから多分中学校も遠足修学旅行で、来てるわけですね。で鳥も鳴いてるし、富士山も見えるし、芦ノ湖もあるし、箱根っていうのはすごいなというふうに思ったわけです。ですごいなっていうのは、要するに都会の中では味わえない大自然と、それから森、それから水、それから空気、動物っていうのがうまくマリアージュしてレベルが高いっていうか、箱根だからそういう意味での全ての環境が非常に優れてる。一番は東京から近いで、東京から近いんだけど自然がものすごく豊か。国立公園の中の土地は限られてるわけだから、そういうことを考えると、もう環境が良くって温泉があってって言ったら箱根っていうことで決めたんですよね。富士山が見えるところって数箇所しかないんです。で、僕の頭の中では箱根というのはどこでも見えるんじゃないかと、どこからでも芦ノ湖が見えるんじゃないかと、いろんな写真見るとですね、そういう風にしか出てなかったので、そう思ってたところがあるんですが、逆さ富士のこのエリアっていうのは、僕たちのイメージ通りだったので、ここに岩手の幕末から明治と言われている気仙大工の家を移築することに決めました。このように大好きな箱根と大好きな気仙大工の古民家の情報を提供しております。よろしかったらいいねボタンと登録もよろしくお願いします。